2019年9月24日、人生初の台湾公演がありました。今回の動画は Vlog 風にお伝えします。初日は台湾で日本語教師をされている池田先生、そして生徒さんに集まっていただき、私のラジオ番組の収録をさせていただきました。その後、生徒さんたちに案内してもらって台湾名物の夜市見学へ。本当にたくさん屋台があるんです。そして私がもう一つ興奮したのがこの名物、これバイクです。こんなにホンダのバイク見たことないってくらいホンダです。台湾の学生さんとの交流会を兼ねた食事会、私が一番美味しかったのがこれ、牛の睾丸です。食後に見つけたのが公園で踊るおばさま方、すぐに飛び込むのが玉木なので早速挑戦。もうね、めちゃくちゃ喜んでくれました。本当に楽しかった。そして2日目は台南洋記念館、台湾独立を掲げ台湾の民主化を推し進めた台南洋さんの生い立ちや活動を知ることができる場所です。そしてここではその台南洋さんの奥さんでもあり台湾観光協会の会長楊貴蘭さんとの対談も実現しました。台湾独立においては多くの人の血と涙と犠牲があったと語ってくれました。そして3日目の台湾世新大学での命の参観日です。日本語学科の学生さんに向けて基本的には日本語でお話ししたんですが、しっかりと聞いてくれました。一人の交流を増やして積み重ねることしか私ができる多文化共生はないんじゃないかなと今は頑張っています。もし興味があればぜひ、友達になってください。これはもううちの家を卒業した子たちで、これは私のタイプなんですか。はい。そしてもちろん優しさ貯金ゲームも。ありがとう、ごめんね、大好きの言葉はどの国でも笑顔があふれます。国家人権博物館へも行ってきました。いわゆる白色テロについて多くを学べるところなんですが、台湾という国が植民地後もいかに多様性に満ちた歴史を持った場所なのか、本当に考えさせられる思いでした。国立台湾大学へも学生さんに案内していただきました。ラストはやっぱり夜市へ。大好きな水餃子もたくさん食べましたよ。そしてなんと急遽野球観戦にも。元阪神タイガースの林選手に会ったり、台湾 YouTuber と出会ったり、盛りだくさんの台湾でした。また行きたい。最後は、はしたない私の姿でお別れです。